カムスターマヤです。すぐ戻りましたね。今回はミサヤ語のビデオをできるだけたくさんをアップしたいなと思ってるのですぐ戻りました。私はちょっと最近忙しくってこの日にミサヤ語のビデオをアップするっていうことをたまには約束はするんですけど、破ってしまう時がとってもたくさんで申し訳ない気持ちが溢れてて、できる時はいっぱいアップしようかなと思って、今回はちょっとできるので2つぐらいやろうかなと思って、今2つ目のビデオを撮らせていただきました。では今回のレッスンはがのことです。がのというのはどうして、なんで、なぜのことです。why のことですね。では始めます。はい、では早速単語の方からいきたいと思います。はい、まずはがのです。がのはどうしてのことです。いいですか？がのです。はい、次はディリまたはディリアです。ディリまたはデリアはここ here のことです。こちらです。いいですか？でディラです。どっちも正しい。どっちも同じ意味です。いいですか？両方とも同じ意味です。ディラはそちらのことです。そこまたはそちらのことですね。ディラです。で、最後はディッドまたはディッドまたはディッドはあちら、あっち、あそこのことです。いいですか？あちら、あそこのことです。ディッドです。ディリ、ディラ、ディッド、ディリア、ディラア、ディッドアです。ここ、そこ、あそこのことです。はい、次いきますよ。次はぷよという動詞です。すいません。はい、ぷよはルートワードですね、基本形。でぷよの未来形はマグぷよです。でぷよの現在形または現在進行形は長ぷよです。で過去形はナグぷよです。未来現在の過去形です。マグぷよナグぷよです。いいですか？はい、次はパリットは前に習ったことがありますよね。パリットは買うという意味です。未来形はマグパリッまたはムパリッというのもあるんですけど、前のビデオにマグパリッとムパリッの説明があるのでぜひ見てください。はい、パリッです。パリットはマグパリッです。パリットの未来形はマグパリッです。で現在形はナガパリッです。で過去形はナグパリッです。マグパリッ買う、ナガパリッ買っている、買う、ナグパリッ買ったのことです。いいですか？はい、次はトオンは習うことのことです。勉強することのことです。いいですか？でトオンの動詞の未来形はマグトオンです。で現在進行形または現在形はナガトオンです。はい、で過去形はナグトオンです。いいですか？マグトオンナガトオンです。はい、最後はなあまたはわらなあはあるっていう意味です。あるといるです。でわらはいないまたはないのことです。なあわらです。はい、以上です。次は例文の方に行きたいと思います。では行きましょう。はい、次はがの文章例文を紹介します。
今回は10個10の文章を作ったので一緒に読みましょう。はい、では始めます。がのですね。どうしてです。がのは文章に入るとがのじゃなくてがのんになるんですよ。演じをつけます。いいですか。はい。がのんギカプイカがのんギカプイカです。がのんギカプイカがのんギカプイカです。がのんはどうしてですね。さっき言った通り演じをつけるんですよ。ここに次には言葉が出てるのでがのんにしないとダメです。ルールですはい。で、ギカポイかギカポイは疲れたのことです。多分前に習ったことがあるとは思います。ギカポイ疲れましたです。で、かはあなたのことです。いいですか。がのんギカポイかどうしてあなたは疲れたどうしてあなたは疲れたのって意味ですね。どうしてあなたは疲れましたかって意味です。両方です。はい。がのんギカプイかどうして疲れましたです。はい、次はがのんにあっとかさピナスがのんにあっとかさピナスです。がのんはどうしてにあっとはあっとの過去形ですね。過去形 past tense はにあっとは行った行きました went のことです。で、かはあなたで、さはまたはにですね。で、ピナスはピリピナスの省略ピナスです。フィリピンのことです。会話の時はよくピナスって言います。私たちは。ピリピナスは長いのでピナスで OK です。はい。がのんにあっとかさピナスがのんにあっとかさピナスです。がのんにあっとかさピナスです。がのんどうしてにあっと言ったかあなたはさにピナスフィリピンどうしてあなたはフィリピンに行きましたかって意味です。どうしてあなたはフィリピンに行きましたかって意味です。がのんにあっとかさピナスがのんにあっとかさピナスです。はい、次。がのんganahan ka sa Japanがのんganahanかさジャパンです。がのんとしてガナハン好きです。好きのことですね。好き like です。ガナハン好きです。で、さはが、をのことで、ジャパンは日本のことですね。どうして日本が好きですかのことです。どうしてあなたは日本が好きですかです。どうしてあなたは日本が好きですかは、ビサイ語ではnga nung ganahan ka sa Japan nga nung ganahan ka sa Japan です。いいですか。早かったらコメントボックスの方に言ってください。今度もっとゆっくり話します。nga nung ganahan ka sa Japan どうして日本のことが好きですかって意味です。はい、次はnga nung wala ka ni adto kagahapon nga nung wala ka ni adto kagahaponです。がのはどうしてです。で、kagahaponは本当はこれは続けてます。なんていうかな、一つの言葉です。で、ここには入れないのでここにハポンを入れただけです。いいですか。kagahaponは昨日のことです。昨日です。で、がのはどうしてですね。で、にあとはさっき習いまして言ったのことなんですけど、否定形にするときは動詞の前にわらをつけます。わらで指してる人にあっと動詞です。わらかにあっとあなたは行かなかったって意味です。あなたは行かなかった。わらかにあっとです。これも前の動画に教えたので見てくださいね。はい。Nganong wala ka ni adto kagahapon? Nganong wala ka ni adto kagahapon? です。どうしてあなたはあなたどこでしたこれ、あなたは昨日行かなかったんですか。どうしてあなたは昨日行かなかったんですか。Nganong wala ka ni adto kagahapon? Nganong wala ka ni adto kagahapon? です。いいですか。はい、次は
nganong wala ka ni kaon, nganong wala ka ni kaon です。nganong はどうして、にkaon は食べたのことです。いいですか？食べました。ate ですね。nganong wala ka ni kaon はどうして食べなかったんですか？どうして食べませんでしたか？のことです。wala ka ni kaon あなたは食べなかった。wala があるので否定になりますね。食べるの否定。食べませんって意味です。で、ここはにkaon なので過去形で食べなかったっていうことですね。nganong wala ka ni kaon nganong wala ka ni kaon どうして食べなかったのって意味です。はい、次の例文、あと5つぐらいあります。はい。nganong nagpalit ka og computer? nganong nagpalit ka og computer? です。nganong nagpalit ka og computer? nganong nagpalit ka og computer? nganong どうしてnagpalit もうこれも一つの言葉です。で、入れないのでパリッとここに入れただけです。いいですか？nagpalit は買ったのことです。で、かはあなた。で、うぐは助詞のをですね。をご飯を食べますのをです。同じ意味です。で、コンピューターはコンピューターのことです。コンピューターですね。英語にすると。はい。nganong nagpalit ka o computer? どうして買ったあなたをコンピューターです。ややこしいですね。どうしてあなたはコンピューターを買いましたかのことです。どうしてあなたはコンピューターを買いましたかのことです。いいですか？ nganong nagpalit ka o computer です。はい、次。nganong naa ka diri nganong naa ka diri nganong naa ka diri です。nganong どうしてnaa はいるのことですね。またはあるなんですけど、かあなたのことなので、あなたは人なので、これはいるって意味です。いいですか？ nganong naa ka で diri はこちらのことです。nganong naa ka diri は日本語にすると、どうしてあなたはここにいますか？どうしてあなたはここにいますかって意味です。nganong naa ka diri nganong naa ka diri です。はい、次いきますよ。1、2、3。3つあります。はい。nganong nagtuon ka og Bisaya nganong nagtuon ka og Bisaya 見えないかなですと。nganong としてnagtuon は習った勉強したですね。nagtuon でかはあなたog は助詞のをですね。でビサヤはビサヤ語のことです。はい。どうして勉強したあなたをビサヤ語です。どうしてあなたはビサヤ語を勉強しましたかって意味です。nganong nagtuon ka og Bisaya nganong nagtuon ka og Bisaya です。で、現在進行形にしたいときはnganong nagatuon ka og Bisaya nganong nagatuon ka og Bisaya です。いいですか？で、未来形はmagtuonですね。nganong magtuon ka og Bisaya です。はい、次いきます。nganong sa Japan ka nagpuyo nganong sa Japan ka nagpuyo nganong はどうしてで、さジャパンは、日本にですね。日本にのこのさはにです。で、かはあなたで、nagpuyo は住んだ、住みましたのことです。OK ですね。住んだのことで住みましたです。ちょっと忘れました。このさジャパンは下に入れてもいいんです。でも私はさジャパンということを強調したいので、nganongの後にさをジャパンの置いただけです。いいですか？で、住んでることを強調したいときはnagpuyoをここに入れるんですけど、今回は私が強調したかったのは場所のことなので、さジャパンの先に入れました。入れ替えても OK です。いいですか？nganong sa Japan ka nagpuyo どうして日本に住みましたかのことです。どうして日本に住みましたかのことです。またはnganong nagpuyo ka sa Japan でも OK ですよ。どうして日本に住みましたかと同じ意味です。はい。でもここはnganong sa Japan ka nagpuyoはなんで日本なの？なんで韓国じゃないの？なんでアメリカじゃないの？っていうなんか
隠れている意味があるんですね。サジャパンが先に来てる時はいいですか。で、nganong sa Japan ka nagpuyoはもうなんでそこに住んでるのっていう、意味になるんですよ。なぜ日本に住んでるのっていう意味です。住んでるっていうことが強調されます。いいですか。ちょっと難しいかもしれないんですけど、あまり難しく考えないでください。いいですか。はい、最後はnganong wala ka kaganiha nganong wala ka kaganiha です。nganong はどうして、wala はいないのことですね。いないです。で、かはあなたですね。kaganiha は先のことです。でも日本語の先はちょっと短い、期間が短いんですね。先多分10分後とか20分後ぐらいかなですね。でもフィリピン語のkaganihaは長いんです。例えば今は夜ですね。kaganihaって言ったら、朝でもいいし、今朝のことでもいいし、昼のことでもいいんですよ。kaganihaはとても期間が長いです。いいですか。nganong wala ka kaganiha nganong wala ka kaganiha どうしてさっきいなかったんですか。どうしてさっきいませんでしたかっていう意味です。いいですか。で、kaganihaはさっきのことなんですけど、いろんな言い方があるんですよ。普通の言い方はkaganihaです。で、省略したいときはganinaまたはganihaです。この H は N に書いても大丈夫です。マヤはkaganinaを使います。H じゃなくて N の方を使うんです。同じ意味なので心配しないでください。kaganiha、kaganina、ganina、ganiha 全部先のことです。いいですか。nganong wala ka kaganiha なぜさっきほどいなかったのって意味です。はい、終わりました以上です。よくわかりましたか。はい、では今回のビサイ語のレッスンはここまでにします。よくわかりましたか。ちょっと心配です説明がちょっと下手なので、はい、質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。またはマヤの SNS でも大丈夫です。 SNS のリンクは全部下の方に書いてあるので Twitter のパルとかインスタのパルとかページの Like、どこでもいいのでそこにメッセージを残してくださいね。では次のビデオで会いましょう。Salamat po. Maayong gabi.